皆さんこんにちは。いい時間帯ですね。原ひろみです。 J リーグ TV 始まります。サンフレッチェ広島はディフェンダーの住吉ジェラニー・レショーン選手が水戸から加入なんですけども、うん、水戸はなんかどんどんいなくなっちゃって大丈夫なのかなっていう感じだね。本当ですね、はい、すごいですね。水戸はあの人材排出クラブというか、まあそうだね、育つのは育つね。水戸は伸びるっていうか伸び伸びこうやるサッカーもあるんだろうし、はい、水戸が心配になっちゃうぐらいだけど、まあ選手から見ればさ、ステップアップして、はい、これあれだよね、ストッパーだよね。うん、大きい大きい、うんうん、大きいな、うん。アメリカ合衆国の出身で、日大藤沢高校から国士舘大というキャリアですね。国士舘も結構多いね。はい。そう見るとね。そうですね。さっきから国士舘結構出てきますね。うん、出てくる。うん、で国士舘大を卒業して水戸を経て広島っていうのは、あの、うん、塩谷司選手と同じ。おお、そうか。はい。うん、あとあの松本大志選手も戻ってきましたね、セレッソから。あ、戻ってきたんだ。はい、まあ、川辺とかいなくなっちゃったしな。そうですね、まあ、ステップアップしてね、出てったから、まあ井林も出てったから、多分そういうところの補強っていうことなんだろうな。井林出てった、川辺もいなくなったっていうところをこう、はい、代わりの選手を取ってるっていうことだと思うね。うん、続きましては徳島ヴォルティスなんですけども、まずあのフォワードのムシャガ・バケンガ選手、うん、元ノルウェー代表の選手なんです。この選手ノルウェー一部から完全移籍、まだ出てないよね。まだ出てなかったですね。写真もないですからね、まだ29歳か。じゃあ経験はあんだね。うんうんうん。徳島も同じだよね。柿田が最初の勢いがちょっとないっていうか、相手もマークされてるのに怪我もあるのかな、うんうん、なんか分かんないけど、あんまり出てなかったりね、うん、どうなんだろう。結構でもこの前出てきたかな。出てましたね、この前出てました、ね、うん、だけどちょっと出てなかったよね。だからそれが怪我なのか分かんないけど、まあそういうのもあって、そのフォワード一味も取ったよね。はい、ガンバーからね。から、はい、うん、だからやっぱり点取りたいっていうのはあれだろうな、うんうん、徳島いい試合やってるけど、最後の得点力みたいなとこやっぱりあの残留争いしてるチームの共通の課題ではあるからね、うんうん、ストライカーを補強したっていうところはあるんだろうかな、うん、あのこのバゲンガ選手って5月から始まった今年の 21-22 シーズン、リーグ戦11試合出て11ゴール1アシスト決めてるんですね。5月からノルウェー、はい、ノルウェーってちょっと寒いから多分ちょっとシーズンが違うんだろうね、はい、5月ぐらいからしか始められないんだろうね。冬が長いみたいな感じなんだろうな。すごくないですか、11試合11ゴールはすごいよ。それはすごいです、ね、レベル分かんないけど、それは、はい、あの結構すごいんじゃないかね。うん、楽しみだな。楽しみですね、こちらも、ね、うん、はい、アビスパ福岡、湘南から中村選手完全移籍で獲得。山形だったんだよな、中村俊ってな。はい、そうですね、はい、湘南の前な。だけど、はい、湘南で今一つその出てる試合も見たこともあるし、だけど、うん、今一つこうその彼の良さが出てなかったし、うん、多分その山形の時のこの活躍ぶりを知ってた長谷部監督、ほら J2 で福岡でやっててさ、当たるじゃん福岡とか、はい、その、まあ、その前水戸でやってたよね長谷部、はいはい、だから見てたんだろうね、うんうん、と思うけどね。だからあるいは自分の今の自分というかアビスパンにやっぱりこう必要な戦力というか、まあ、どこでもやれるんでね中盤ね、うん、だからそういう面ではもう試合も出てたかな、この前とか出てたなっていう気がするけど、まああの即戦力的な補強がやっぱりこのセカンドウィンドウはやっぱ多いよね、うんうんうん、あの原さんも監督時代対戦相手の選手いいなって思って、あの選手取りたいって言う時ってあるんですか。あるけどいいなって思う選手は結構出てる選手が多いから難しい時もあるよね。ただ例えばそうな、俺 FC 東京の時で言えば石川直っていうのは、はい、俺が FC 東京の監督になって割とすぐに当時で言えばサテライトリーグみたいなのがあって、はいはいはい、そこで出てきたんだけど最後なんか30分ぐらいしか出てこなかったんだよね、はいはいはい、それでなってそれでだったらうちあの怪我にも多かって佐藤幸彦とかそういうエースが怪我しちゃってたんで、じゃあレンタルで貸してくんねえかって言うんで借りたよな。うん、だからそれは多分後で聞いたら横浜怪我があったんで最後の30分しか出なかったんだけど、俺はいやこう最後の30分しか出ないぐらいならこっちに来ればみたいな話だったんだけど、まあ、タイミングがあって、まあ、レンタルみたいなので来て、でそのまま FC 東京になっちゃったから、うん、まあ、それも
なんかね、運って言えばタイミングっていうか、そういうのはあるよね、移籍ってね。そのあと合う合わない、その本人の力もあるんだけど、はい、チームの雰囲気に合うかとか、うん、あのフィットするかっていうのはやっぱりこう、いろんな要素があるね。うん、やっぱり出ている選手は難しいんですか、うん、獲得は。簡単ではないよね、あのなかなか出てて、だって本人も出てて、ある程度やりがいもあれば、そんなにリスクをかけて出て、はい、あの他のチームに行くとは思わないじゃん。そっか、うん、だからまあ、もちろんそのもっといい条件でとか、その J2 だけど、はい、J1 に2台になれば取りやすいけど、はいはい、J1 の中で取るって言ったら、はいはい、なかなかそれは。J1 はダメだみたいになってするよな。あの出す方も、いや出てもだ、出てない選手でも J1 で、例えばライバルだから、そこはやっぱり、はい、だったら J2 ならいいよみたいなのもあったりよくするけど、うんうん、なるほど。まあでもやっぱりタイミングだって、あと選手も昔と寿命もそんな長くないから、はい、あんまり出れないとか、この監督とか今のこのメンバーだったら、ずっとそういう待遇だったら、どっかチャンスがあれば行きたいみたいな、うんうん、まあ、代理人通じてとか、クラブにも話したりっていうのは、うんうん、まあ当然だけどあるよね。うん、ただやっぱりその性格とかポジションとかそういうものとの兼ね合いだろうね。うん、あと家族がいたりすると、家族の問題とかそういうのもあるしね。サガン鳥栖、まあ出ていった選手がいますけども、入ってきたのは、うん、林松岡か。はい、ほらな、林出てっちゃったもんな。はい、で代わりに入ってきたのが岩崎選手、まず札幌から。ああ、札幌、岩崎もさ、まあ、小山と一緒に組めばいいんじゃないの。ああ、あのあれ、岩崎ってどこだっけ。京都にいましたね。京都立花じゃないの。小山はもうなんかそんなとこだよね、多分同じようなとこで。小山って今すごくこういいじゃん。小山、はい、はい、なんか鳥栖に行って一番いいよな。京都の時も一時期はなんかサイドバックみたいにやらされた時があったんだけどさ、京都でまあまあ最後のこれ取ってよくなったけど、今が小山津一番いいような気がするんだよ、割と伸び伸びやって。でだから岩崎っていう選手もスピードもあっていいんだけど、なんかどこにいても今一つなんかまだフィット、彼の良さが出なくて、札幌でも今一つポジション取れなかったけど、まあ、鳥栖が今こうちょっと何人か出ちゃったし、はい、どっちかというと若い人も多いからね、あのそういう中で伸び伸びやると彼の力をもっと発揮できるかと思うのと、白崎だっけ、はい、白崎選手、これも渋いね。渋いっていうか、白崎ってやっぱ上手いし、はい、あの鹿島でも味があったけど、うん、ちょっと今年出番が少なくて、うん、あのそういう時にこう移籍して試合も出てるし、うん、やっぱこう若いチームにありがちなイケイケになった時にちょっとこううまくため作れたりさ、あの流れを変えたりっていう面ではいい補強じゃないのと思うな。 あとこの小泉選手ですね、鹿島からまたこちら。あ、小泉もそうだよな、はい、小泉もやっぱり監督によっちゃ鹿島って中盤の層も厚いじゃん。その、はい、三沢とかレオシルバとかさ、はい、長木もいるし、で小泉も中盤なんだけどサイドバックもやらされてたよね。右もやってたし、でどこもできるし、小泉がいいっていう多分指導者もいると思う、うんうんうん、あのむしろそういうのなんか色眼鏡なしで見たら、小泉が中盤でもサイドバックでもいいんじゃないか、特に中盤なんかでもいいんじゃないかっていうのもあるけど、どっちかというとスーパーサブ的になっちゃったとこもあったよね、うん、だからまあ小泉もまた新しいチャレンジというか、まあ動けるし戦えるからいいかもな、うんうんうん、そして最後は大分トリニータなんですけども、まあ、ミッドフィルダーの野岳淳也選手、鹿児島から移籍ですね、うん、完全移籍で加入で、鹿児島市の出身で神村学園高校。あ、俺だから見に行った時この選手いいんじゃないかって思ってたよ。あの地元だよな。はい、地元です。26歳。あれじゃないの、ちゃんとしっかり見て、うん、なんか必要だと思って取ったんだろうけどな。あと増山だっけ、これ神戸からな、はい、東福岡優勝した時のインターネットがなんか見て、結構ゴリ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 ってこう面白いなって思ってて、うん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 、神戸入ったんだけど、やっぱり今一つこうね、あのポジションの取りきれなかったから、今大分もさっきのいくつかのチームと同じように得点力じゃん、得点あるいは得点をアシストするとかっていうところで期待してんだろうね、うん。あとは梅崎選手、ゴヤ選手入りましたけども。あ、ゴヤ戻ってたね、戻ってねえか。ゴヤはだから試合出れば点取る男だと思うんだよね。はい。
だからこううまく使って試合を任せれば、うん、1試合の中では必ず1点2点には絡むっていう能力はあるからね、うんうんうん、この前もなんだか難しいボールを頭で決めてたし、うん、よくレイソルが出したなっていうのもあるぐらいな感じだけどね、うん、だから大分から見ればもうすごい補強で小屋が点取ってくれたり松山とかさ、はい、あとは梅崎やっぱ精神的なねこう支柱じゃないけど経験豊富だから、うん、どういう状況になっても偉そうにするタイプのプレイヤーじゃないじゃん。自分がこう先頭になってこうプレーをしながらプレーでこう自分の思いとかさそういうのを伝えるタイプだから、うん、結構ここら辺は重要な補強をうまくやったっていうのは言えんじゃないかな。以上となるんですけども、夏の移籍ってやっぱり難しいんですかね、入ってくる選手。難しいけど、はい、あの当然クラブ側はチーム側はその当然即戦力で補強してきてるよね。特に外国籍に関してはやっぱりコンディションだと思うんだよ。そうやってこう合流が遅れたのと、あのバブルでやって別メニューでやっててチームに合流して、例えばフォワードみたいんだったらさ、もう15分ぐらい最後行ってみてやるだけやっとけみたいにできるんだけど、後ろの方の選手ってさ、うんうんうん、こんなんじゃ使えないから、うん、やっぱある程度こう90分やれるっていうコンディションじゃないと、まあ、中盤とか中盤の後ろ真ん中とか使えないと思うんだけど、で15分でもいいから行ってみろみたいに言うと、相手が疲れた時なんか一仕事をやるとかってあるかもしれないな。だけど特に補強したチームって時間がないから、特に残留争いみたいな時は即戦力でやっぱ使いたい。で、まあ残留争いじゃないけど、例えばキム・ミンテみたいな選手って、はい、やっぱこう、すごくいいとこもあるけど、すごく危なっかしいとこもあるんだよね、うん、監督目線で言うと。すごいいいプレーもするんだけど、ちょっとかわされたりして、ボコって引っ掛けて、すぐカードもらっちゃって、いなくなっちゃうみたいな心配とか。だけど、ハマればあのすごくいいと思うんだよ、うん。で、そういう中で言うと、彼なんかはなんか、見た時にさ、もう合流2日目だか2日間しか練習してないけど使ったらいきなり点入れましたみたいになると、もうガーンってチームメイトもいやありがとうみたいになる、本人もよしみたいになるんだよ。だからそういうやっぱりなんかこう一番いいのは、そういう選手が新しい選手が来て勝ったとかさ、その選手が点入れたとかいうよりもその選手が来て勝ったみたいなのを共有できると、一気にもうチームとしてこうそのチームに入れる。ところがすごくいいプレーしててもチームが負けちゃったりなんかするとあれっていう風にこうあの本人もなっちゃうんで、やっぱり結果が出るのが一番いいんだけど、あとは性格かな。すぐそういう生活環境とかさ、チームのやり方とか、まあ、監督のなんか戦術とか、意外と大事なのはチームメイトで仲がいいのがいるかとか。ああ、そこ重要ですか、ね、いや重要で、意外とねこれ言ってないけど、移籍って監督がどうのこうので決めてるかとか、自分の出たいポジションで空いてるかとか、このが出やすいとかいろいろあるんだけど、意外と知ってるやつがいて、違うチーム行くってやっぱりこう心配なんだよ。そうですよね、仕事をやってる皆さんもそうだろうと思うけど、新しい職場に行くってってどうなんだろうって最初はと思うじゃん。それと同じで、いやあの選手知ってるとか、さっき言ってたほらアンダーカテゴリーの代表の時一緒にやったことあるとか、あるいはそのなんかアカデミーまで一緒にいたんだとか、なんかあるとすごくこう安心していけるんだけど、でそういう人に情報聞いたりしてんだみんな今。なるほど。あ、行く前にやっぱ連絡取ったりする。いや聞いてる。それで、まあ、監督はどうなのとか、あるいはチームの雰囲気はどうとかさ、練習はきついの長いのとかさ、そういう全部聞いてるよ。なるほど。やっぱり誰がやっぱり中心みたいな、多分そういう情報っていろいろ聞いてんだよ。で、まあいろいろあって、結局は自分があの生きるとか、ね、活躍できるっていうのはあるんだけど、その情報はいろいろ聞いてるかなと思うんで、意外とそういう中で、なんか心を許せるやつがいるとか、知ってるやつがいるっていうのは大きいかな。悩んだ時には、大丈夫だよ、お前来いよみたいに言う誰かがいると、生きやすいみたいなのは。で、しかもそれが試合出てるって、あの中心だったりさ、あのこうレギュラークラスのやつだとさらにいいっていう、出てないやつで仲が良くてもさあんまりってなるから、そういうなんかいろんなことがあるんだろうね。あとはやっぱり子供がいたりすると、子供とか奥さんとか本人だけじゃ決められないこととか、家庭の事情とか親がどうだとか、いろんなこともあるんだけど、まあ、タイミングだな。 うまくいくかどうかは本人次第だし、まあ、周りもその受け入れやすいチームっていうのもあれば、なかなかこう独特の雰囲気でなかなか馴染めないみたいな、まあいろいろだね。 J リーグ TV
毎月 J リーグ TV でテーマを提示して、そのテーマに合ったハッシュタグ J ドリの SNS 投稿を紹介するコーナーです。紹介されたら J リーグ TV ステッカーをプレゼントしますので、ぜひ皆さんご投稿ください。8月のテーマは自分だけの楽しみ方。今回紹介するのはこちらの投稿です。こちらは昭和電工ドームの屋根の間から見える空がめちゃめちゃ好きという、ちょっと独特な楽しみ方ですね。昭和電工ドームね。はい、まあ、こういう形、うん、独特だよね、ここね。独特ですね、これ。なんか昔はこれを開けたり閉めたりしてたんだよな、うんうんうん、あ、今もしてんかな。今もしてんだよ。例えば名古屋とかトヨタスタジアムとかもう閉めたりはしなくなったよね。あ、この EG とかメンテナンス結構大変なんだよ。なるほど。あの、ただやっぱりこう締め切っちゃうと本当に蒸しちゃって、うん、あの選手もこう大変っていうのもあるし、あとは 芝生がなんか傷んじゃうとかっていうのもあるんだけど、はい、まあ独特だし、今映ったゴール裏の方に行って、はい、こっちからなんかスタジアムとか見たことはあるし、うん、ね、いい雰囲気ではあるよね。いい雰囲気ですね、ここ本当に、うんうん、そうだね、うん、いや、まあだからそういう今大分も残留争いね、まあ、予算もそんなにいっぱいあるチームではないから、うん、まあ、でもその中でもこう、まあ、片野坂監督のこのやり方をね、やりながらなんとか勝ち点をっていう厳しい戦い続いてるけどね、でも大分らしいチームではあるなと思うしね、なんとか頑張ってほしいな、うんうん、こういう青空が見えるような試合をやってくれればと思うけどね、うん、俺この前正田スタジアム、うん、それ行ったんだけどさ、そこでいい風景撮ったからそれ送るか、鶏飯で、俺それあそこに行くとそれをいつも買うんだよ。前も買ってましたね。もう買ってた。でスタジアムと一緒に写したんだよ、たまたま。あ、マジっすか。そんなちょっと映える写真を撮ったんですね。おうまそうなのこの写真。ただスタジアムがどこだか分からない。これあの J 撮り的に撮るならやっぱスタジアムも背景に入ってた方がいいかもしれないですね。まあな、俺は弁当中心に行っちゃったからもうちょっとスタジアムの風景が映れよかったな。サッカーを愛する全ての皆様へ、J リーグはお客様にスタジアムで安心安全にご覧いただくために新型コロナウイルス感染症予防対策を徹底しております。これからも皆様にスタジアムで全力のプレーを、熱気を、臨場感を、一体感を感じていただくために J リーグは対策を徹底します。スタジアムでお待ちしています。